こんにちは、正臣です。どうも皆さんお久しぶりです。はい、私は元気にやってます。最近はね、全然動画の投稿もしなくて、ちょっと LINE の方からもね、何やってんだ、元気なのかっていう連絡来てたんですが、もうとにかくね、仕事が忙しくて、ちょっとこれで落ち着いたので近況の報告をさせていただきたいと思います。はい、とても元気に過ごしております。皆さん心配しないでください。元気です。こちら毎日30度超しているのでしゃぶしゃぶになってるって感じですかね。もちろん出汁は僕なんですが、そんな感じで元気に生きております。まさおみチャンネル。最近ショート動画撮ったりとかポッドキャスト制作したりとか、そういうのを別のアカウントでやってます。もしよろしければ概要欄の方に貼っときますのでそちらも見てください。生活の面ではね、結構変化があって、もうなんだかんだでもう4年なんですよ。マレーシア来て4年経ってます。4年経過しました。で1年目はケールでクアラルンプールでね過ごして、2年目からちょうど1年の区切りを経て、クアラルンプールからクアラルンプールの下の方にあるサイバージャヤってとこに住みました。でサイバージャヤでちょうど来月で3年になるんですが、そのあるサイバージャヤで就職した企業を来月で退職することになりました。はい。直接的な理由っていうのは、特にはないんだけれども、もうとにかく忙しかった。とにかく忙しかったですね。もう疲れ果てて家に帰ってくるって感じでした。一応週休2日の休みはあるんだけれども、週休2日の休みでは足りないぐらいもう疲れ切っちゃって、1日2日の休みのうちの1日はゆっくり過ごして、もう1日は気分転換にどこか出かけたりとか、そんな感じで過ごしておりました。ただただね、週休2日の休みでは足りないぐらい、週休2日の休みでは足りないぐらいきつかったですね。はい、マレーシアでは日本人がつける仕事っていうのが限られててですね、どの仕事でもきついはきついんですが、直接的な退職の理由っていうのは特になくて、もう3年やったからいいかなっていう感じですね。はい。仕事がきついのはどこ行ってもそうなんでだと思うんですよ。なので、ちょっと3年やったのでゆっくり休もうかなっていう感じです。でこの仕事が結構きつくてですね、私3年間同じ会社にいたんですが、3年間で多分100人ぐらいは辞めてるんじゃないかな。もう本当に知り合っては消えてゆき、知り合っては消えてゆき、知り合っては消えてゆきの繰り返しでしたね。海外の仕事ってそんなもんですから、もう気に入らなければ次に行くっていう人が多かったですね。サイバージャイはね、とってもね住みやすくて、家賃も安いし渋滞ないしいい土地だったんですがね、ちょっと次の就職探すってなるとやっぱり職業限られてきちゃうんで、次はクアラルンプールに行こうかなって思ってます。唯一心残りって言ったら、会社で知り合ったマレー人の人ですとか、知人とお別れするのがきついぐらいですね。でもマレーシア国内なんで何かあったら会いに行けるので、そこはいいのかなって思ったりしてます。で現状は僕がですね、有給が結構残ってたので有給消化をしている途中です。有給が結構残ってて、辞めるって言ってから2週間で、2ヶ月前ノーティスなんですが、辞めるって言ってから2週間でもう最終出勤日になって、来月の末までですね
席はあります。だから実質1ヶ月半分ぐらいの有給が残ってたんですよ。はい、なので今はゆっくり過ごしてますね。これはありがたいことですね。で今は退職のための書類をいろいろ作ってたりとか提出したりとかしてますね。やっぱり外国人なんでその退職とかね、転職とかものすごく面倒くさいんですよ、書類作るのがですね。これは転職することになったらこうなることは分かっていたので、ただ退職が2回目なのでこんなもんかなっていう感じですね。ただそれでもやっぱり外国人だと面倒くさいです。はい、でそのため辞めないっていう人も結構多かったりしますね。今後の予定としては就労ビザが切れるので一回マレーシアから出ます。どこかの国に行くんですけど、マレーシア以外の国に行くんですが、そこから今度は観光ビザで戻ってきます。で観光ビザ、3ヶ月は入れるのでその間に就職を探そうかなっていう感じですね。あとちょっとのんびりしたいのでゆっくりしながら仕事も探したいのでそういうのもいいのかなって思ってます。ちょっと休みたいですね、さすがに。そうですね。あとはサイバージャヤで、なんだかんだで3回引っ越したんですよ。3回引っ越したので1年に1回引っ越したので、前に動画1個上げたかな。その他2回まだ引っ越してるのでその動画も後々アップしたいと思います。あとはせっかくサイバージャヤ3年住んだのでサイバージャヤで美味しいお店とか、その辺も紹介できたらなって思います。美味しいお店とかですね、バーとかですね、もうここ行っとけばいいよっていうところを紹介したいなと思ってます。つい最近だと一昨日エレベーターに閉じ込められました。はい、マレーシアよくあるんですよ。エレベーター止まっちゃって閉じ込められたって、乗ってる間にね閉じ込められたってあるんですけど、それぐらいかな。閉じ込められて10分ぐらいで出れましたけど、これでおそらく3回目か4回目ぐらい閉じ込められたのはよくあることですね。あとは最近だとマレー料理ちょっと勉強し始めましたね。スーパーにもねいろいろスパイスとか売ってて、もうそれ見てるだけですごく楽しいです。とにかくねもうスパイスの量が日本とは比べ物にならないほど多いですね。で安くスパイスうまく使いこなせればね安く料理が作れたりしますね。そこの研究が面白かったりしますね。ただね本当にスパイスの量がもういっぱいあるので量り売りなんかもしててなかなか手が出なかったんですけど、ちょっとスパイスを使い始めて料理をね勉強しています。もちろんあんまり辛くはしないですか。そんな感じで近況報告になります。さあ皆さん日本ではどうでしょうか。日本でもね最近物価上がってるっていう話はねよく聞くんですが、漏れなくマレーシアも上がってるんですよ。ちょっとねその物価についてはね今後今別で制作しているのでまとめているのでその辺も動画にできたらなとは思ってるんですよね。今ちょうど休みに入ったんで時間もあるのでその辺の動画も作っていきたいなと思ってたりします。その他何か希望があればコメントしてください。そちらネタあればですね動画にさせてもらえますのでネタを提供していただければと思います。サイバージャーの家のこと2つですね、2つ動画アップして、あとは物価のことについて1つアップしていきたいと思います。はい、近況報告になるので今日は簡単な動画にさせていただきます。
じゃあまたちょっと頑張ってですね動画作っていきたいと思います。もうとにかくね仕事が忙しくてやっと解放されたって感じですね。ちょっとゆっくり休みながら次を探したいなって思ってます。ちゃんと生きているので大丈夫です。はい、じゃあまたそんな感じで、次回の動画でお会いいたしましょう。はい、それでは正臣でした。バイバイ。またね。